なんか看板がなくない？店変わったの？
ティ青だよ。クイッティ青だよ。冷蔵庫の性能が上がってないよ。そうしたね。めっちゃ入っとるけど、こんなに。これはエビ入りでいこうかな、どうぞ。でもそれがなんか多分慣れてきたら美味しく感じるんだろうね。辛いな、それ。これエビなんだよ。辛いよね。かなり辛いと思うんだ。やばい。体がやばい。飛んどるね。とんでもなく甘い。めっちゃくちゃ甘い。あ、でもなんか美味しそうだよこれ。ほら。やばいか。でしょう、甘さが。美味しい。
ちゃいいやんこれ。ぬるい。でも少し冷えてきたんじゃない？めっちゃうまいよね。はい。